皆さんおはようございます。今日は6月16日火曜日の、朝の運動塾通信を、皆さんにご説明します。今日は昨日に引き続きですね、4月23日のエコノミストで、独裁者は災難は好機だと思っている。で、世界が動転していて人々は節約を必要としている。それを独裁者が求めているものだというタイトルで、昨日引き続き説明します。それでですね、最初にですね、コロナウイルスの感染者数760万、死者数が42万4千ですね。で、今日は中国の話も出てくるんですけど、中国を見ていきますとですね、この上の方の人数とだいぶ違ってて、8万3千人、4600人、これはどう考えても嘘っぽいですね。それからですね、この中で監視カメラ、中国が中国中に監視カメラをね、配置してるんですけど、2億台、ですね。で、ここに書いてある2億台、これ監視カメラですね。で、監視カメラのメーカーのことがここに書いてありますけれども、プライバシーや人権をハイテク監視国家によってどう管理していくかということをね、やってるわけですね。で、あと、それから、これちょっと動かないですね。そういうことですね。それからですね、あと、偽ニュース、フェイクニュースですね。フェイクニュースは、今回、一番典型的なのはですね、コロナウイルスは、中国から出てきた、武漢から出てきたってことを、中国は頑なに否定してますね。これもフェイクニュースですね。で、それによって世界中がですね、中国が隠したことによってですね、世界にコロナを蔓延したっていうふうなことに、大抵の国は不満を言ってますね。日本ですらそういうことを言ってますから、やっぱり、そういうことですね。これフェイクニュース。それからもう一つですね、ちょっと変わったフェイクニュースっていうか、デスクは、これはイギリスですけど、これイギリスで、これ米国にもって書いてありますけど、イギリスなんですけども、5G のがですね、の普及がコロナウイルスの感染を加速しているっていうフェイクニュースですね。で、結局、ここの、これがアンテナですけど、これに放火されたっていう、イギリスでですね、事件が何件も起こったんですね。こういうことですね。で、今、あと、いろいろ調べませんでしたけど、もうフェイクニュースっていうのは上級者は進歩してましてですね、誰でもあたかも喋ったかのようなですね、ニュースを作ることができるようになりましたね。だから、ある意味で恐ろしい社会になったと言えますね。それはこの中に出てきます。じゃあ、今日の話入っていきます。昨日に引き続きですね、独裁者がいかにこのコロナウイルスを利用して悪いことをしようとしているかっていう続きですね。ウイルスとの戦いは、感染者を見つけ出し、コンタクト先を洗い出し、彼らを隔離すること。これはもう基本的にですね、セカンドウェーブとかそういうものを阻止するための常套手段で、感染者を見つけたらすぐ隔離して、で、それから、見つけるっていうためにはどうするかっていうテストを行い、2番目に感染者が分かったらそれを隔離しろ。それと同時にですね、感染者の行動をトレースしろと。で、トレースして付き合った人を洗い出せというこの3つをですね、やれば、爆発しないということは、世界中どこでもいろんな方は同じように言ってますね。ということは、平常時とは違って、プライバシーを侵害することになる。だからトレースなんかそうですよね。どうやって行動したか。適切にプライバシーを管理した民主主義は、韓国やノルウェーのように、権力を乱用しているとは言えない。中国やロシアでは高度な技術を駆使して、さっき監視カメラ、国民を監視しようとしている。彼らだけではない、カンボジアも一緒だというふうなことですね。ウイルスの偽情報は危険だ。ウイルスの偽情報は、発生源は中国じゃないとかですね。それから、5G、ホワウェイの 5G がですね、感染、ウイルスの感染源だとかね、とんでもないフェイクニュースが流れたりしてます。多くの政府はフェイクニュースを禁止している。これ知りませんでしたけど、ジンバブエでは20年の懲役だ。それからリビアのハフタル将軍のところでは、
彼らを批判する者は反逆罪となる。ヨルダン、イエメン、オマーン、UAE では新聞の発行は禁止されている。ウイルスを運ぶからという理由だということですね。権力を求める人たちはどこでも今回のウイルスを利用しようとしている。ジャーナリストや人権活動家が動けないところでは権利が侵害されているかどうかわからないと。そうです。だからジャーナリストを捕まえたり、人権、香港みたいにね、民主活動家を捕まえたりしてれば、もうそういうふうなことを口を封じちゃいますからね、どうなってるかわからない。どれくらいの反対が隔離という名目で逮捕されてきたか、パンデミックのために集められたお金が独裁者によってどれほど盗まれたのか。これはですね、どこの国、モヨさんってアフリカの女性がいるので有名な、ね、活動、経済家ですけども、言うんですけども、寄付金を今回のパンデミックでアフリカに配ってくれって彼女一生懸命言うんですよ。ただ彼の言うにはね、国にあげるなと。個人宛に送金してくれって言うんですね。国あげたらですね、その各国の、そのトップが全部ね、かすめ取っちゃうって言うんですね。で、アフリカの場合は。そういうことですね。独裁者によってどれほど盗まれてるのか。まあ、独裁国家、54カ国中、半分以上は独裁国家ですかね、アフリカは。だからまあ、そういうことですね。最近の世界銀行の調査によると、貧困国への援助金の流入と、オフショアへの投資金額が一致しているようだ。そうした管理が必要だ。だから、貧困国へ金を送る方をよっぽど注意しないとですね、これも中国の ODA もそうでしたね。僕、買ったの大連で、なんだっけな、日本のなんとか、教育機関の設備を、10億円日本がね、ODA で出しますよっていうことで、建物をね、こう、整備して、そこに日本の先生を呼んで教えるってこと、僕は協力すると言ったんですよね。そしたらね、かたくなにね、入れませんでしたね。それはどういうことかと、できた後で見たら、こんなものみたいな、これで10億みたいな。やっぱり利権があって、みんなこう、中国人が山分けしちゃうんですね。そういうふうなことですね。ですから、ここでその援助金出してもですね、どっかに消えちゃう。前100億ぐらい投資した、北京の、なんだっけな、青少年なんとかっていうホテルがあったんですけどね、もう本当に、できてすぐ行ったんですけどね、もう本当にね、なんか、粗雑な作りでね、これ100億みたいな、そういうとこがありましたね。それはもう、彼らの利権でも金配っちゃうんですね。そういうことですね。で、自由より健康だと、タイの独裁的な首相、チャンオジャは言ったが、彼のような自由を制限する行為の多くは大衆の健康にも良くないんだ。まあ、自由から健康にいいってことで、健康にも良くない。監視は情報の流れを止め、ウイルスに対しての証拠を隠蔽してしまうと。これはまあ、中国の典型ですよね。これが世界に広まったっていうことですからね。また、腐敗が起こる。ソーシャルディスタンスの強化は、人々がこのルールを守るのであれば、必要とされる政府内の信頼関係を補完する。まあ、つまらないことでね、結局、なんていうのかな、まあ、ソーシャルディスタンス2メーターぐらいの距離を置いて、例えば会議なんかでも今、まばらでやってますよね。やっぱそうね、もしくは、その、ズーム使って、ウェブでやってますよね。そうすると、やっぱりね、信頼関係って、やっぱりこう、なんとかこう、やっぱこう、スキンシップですよね。飲んだり、飯に食ったり。そういうことがないと、やっぱり、ここがすると、そういうんです、ここではね。この COVID-19 は、人々をより貧しく、健康を害し、怒りっぽくさせるだろう。まあ、特に、そうですね。まあ、貧困。今回の黒人暴徒なんかそうですよね。このコロナウイルスは、プロパガンダや秘密警察を受け入れない。これどういうことで、いくらプロパガンダやって、いくらやったってね、まあ、中国の場合はちょっとね、ちょっとプロパガンダでも、100カ国以上マスク配ったり、いろいろ配ったんですけどね、不良品ばっかだったんですね。で、そういう意味では評判良くなかったんで、そうじゃなくても、その、いくら言ってもね、まあ、実際にこの独裁者に利用しようとしてもね、パンデミックは大衆の苦しみは緩和しませんよね。だから、うまくやってるんだっていう通説通りにはいかない。もう一つ例として、今回の黒人の暴動の時もね、トランプが、黒人の生活は俺が改善したしね、今までのその、国が始まって以来、私がリンカーン以上に黒人に対していろいろやってきたんだって彼言いましたけど、それはもう誰も信じないんで、嘘だと。
言ってもやっぱりね、嘘は嘘なんですよね。だからそのいくら独裁者いいことやったって言ってもね、実態は実態としていいと思ってないから、まあうまくいかないよってことは言おうとしてるんですね。人々は空腹で、警察が強権で封鎖を施行し、縁故主義で不正に資金流用しているような国では経済が回らなくなり、結局そうしたし、政権は管理できなくなるだろうと。これアフリカの場合はね、どっちかっていうとね、感染者がこうどんどん増えていってもですね、そこの為政者は封鎖を解こうとするんですよね、独裁者であっても。なぜかっていうと、封鎖しちゃうとですね、彼ら市場マーケット開かないと彼ら餓死しちゃうんですね。ですから、空腹で封鎖強行したって結局彼らは従わない。だからやっぱり国民はその実質、僕はアフリカの100カ国のですね、世界の100カ国、アフリカの48カ国ぐらい記事、いろいろ本を書いたんですけどね、結局何カ国が書いてて分かったんですけど、その国の人々、一般大使の生活レベルが一番正しいんですよね。だから大統領とかね、独裁政権何言おうと、そこの一般大使はどういう生活してるか、どういうレベルの生活してるかっていうのが一番正しいんですね。だからここで言ってるのは、どういうふうにこう押さえつけてもですね、国民は正直なんですね。だから、今だから習近平がもうドギマギしてるのは、武漢で押さえつけられなかったっていうね。隠蔽しようとしても隠蔽できなかった。要するに一般大使のまともに食事できなかったっていうのは、あれだけの1100万もいますから、嘘だって言えば嘘になっちゃうんですよね。いくら消しても、インターネット消しても消しきれない。それから、実際に西側諸国の、なんていうかな、インターネット見れないようにしてるけど、結局見れてるんですよね。だからそういう意味では、香港も今回押さえつけようとしてるのは、そういう香港の民主主義っていうものに対して、政府は恐れてるんですよね。だからそういう意味では、独裁政権いくら抑えても、当面はごまかせても、ごまかしきれない。無節操な独裁者はパンデミックを利用して、日頃からやりたいことを実行している、人々を犠牲にしてっていうことなんですけどね。ということなんですよ。で、それをだから、中国が一番いい例で、今回も抑え込もうとして、最後の最後で武漢でですね、習近平が行った時にですね、皆さん、中国のマンションとこうビルが林立してるでしょ。それをその下の方からこう習近平とその県知事ですか、一緒になってこう見て、こううまくやってんだろうって言ったら、みんな窓を開けてですね、お前ら嘘つきって一斉に叫んだんですよね。そうしたらね、もうその習近平いて、みんな誰取り締まっていいか分かんないですが、もうね、何千人っていうとこから窓開けて言って、わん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 言ってね、僕ビデオ見ましたけど、あれ友達取り締まりませんよね。だから、ね、こう、管理できなくなるんですね。で、歴史はじ、あの、独立始まって以来、中国政府はそれを嫌ということを経験しましたよね。だから、それに続いて香港ですから、香港と深圳はもう陸続きですぐそばですからね、広州とか、すぐ情報が広まっちゃうわけですよね。だから今回弾圧で抑え込もうということになりますよね。逆に台湾の情報だってやっぱりね、検索して出てこないようになってますけど、天安門事件とかね。それはね、やっぱりね、リークしますよね。まあ、なんか最近は、ズームがなんか中国政府の要請で、ズームで天安門に対する議論してるセッションを強制的にシャットダウンしたみたいな話ありますけど、あれもちょっとね、論外ですけどね。ちょっとおかしいこともだんだんこう知らせきましたけど、相当やっぱり中国政府は神経質になってるんでしょうね。もう瀬戸際まで来てるんでしょうね。香港の今回の国家安全法もそうですけど。ということは、まあ僕もわかりませんけど、末期症状といえば末期症状ですよね。日本がそれに加担しないようにしてほしいですね、日本政府はね。うまい具合に泳いでほしいですね。もう完全に突き放してしまうと、また問題なんですよね。あの国はどんどんでかくなりますから。まあ、やっぱりある程度こう距離を置きながらですね、付き合っていくということをしていかなきゃいけないと思いますね、こういう独裁者に対してね。全く無視して、全く除外するっていうのはね、トランプ、そういうふうなことを口で言いますけど、実際やってませんよね、行動ではね。ファーウェイだって、やるやるって言って、本当に禁止全部締め出してはいないでしょ。
今まで香港がその中国からね、こう抜け穴になってて、今回香港の優遇制度やめるって初めて言いましたけど、今まで香港は抜け穴ですよね。だ人民元とドルの高なんていうのは完璧にできるようになってましたからね。だからそういうふうなことを初めて彼が口に出したってことは、まあそれについても口に出してもそれを本当に取り締まれるかっていうと、独裁政権というのはなかなか取り締まれない。ただ、独裁政権は国民、要するに国民が問題なんですよ。国民がそのどういうふうに思ってるのか。その武漢で失敗してるんで、だもしそこら辺のところにやっぱりそのアメリカの CIA もね、一生懸命その中国の国民をうまいぐらい利用しようとはしてると思うんですけども、情報流してね。そういうふうなことがどういうふうにこう今後展開していくのか。ですね。でも一つはだから、今回870万人の卒業生がね、この7月、8月に社会出てくる中国ね。で、それのためにもう、鄧小平以来ですね、中国の経済は毎年8%成長しないと食わせていけないと言ってきたでしょ。で、今回マイナス成長じゃないですか。年間通しても3%と言われてるくらいですから。でも3%で870万食わせられませんよね。で、かといって、かつての2007年か9年の例の経済危機の時に4兆円ばらまきましたよね。あれ、いまだに後遺症ですね。地方政府の財政赤字になってるのは、あれが原因ですからね。だから、また同じようにばらまきできないんですよね。そういう意味でですね、しかも国民の半分以上まだ、年間収入は5000ドル以下でしょ。5000ドル以下ですよ、またね。半分以上が国民の。だからそういうこともあってね、まあ、テレビとかね、ネットがもう携帯電話でどんどん普及してますから、彼ら世界のことを知ってて、生活が苦しいと、そういうことに絡めてね、国家がね、不安定になるということは十分にあり得ますね。我々はそういうことに絶えず、やっぱり情報にね、気をつけていく必要がありますね。ですから、独裁者がそういうことを悪用しようとしているけれども、しきれないっていうことを、この後半の2日目はね、言おうとしていると思います。そういうことなんで、また、右下のボタン、赤いボタンを押してください。今日はどうもありがとうございました。よろしくお願いします。以上で終わります。